俺は金獅子の七人海賊だ。俺はお前を処刑する。男だ。おっとジハハ奪われたくなきゃしっかり守れ。また阻まれるのか。さあぶっ殺すか。調子に乗るな。全然足りねえな。やらねえぞ。強くなりたい。始めよ暴力の世界。降参だ。始めよ暴力の世界。降参なんじゃ今のは。ミスター3に怒られる。始めよ暴力の世界。やりやがった。降参うちの侍たちをなめんじゃねえぞ。楽しい